ユージこの一応さ木が潜ってっちゃうといかんもんで、この周りを広がってる部分はどんどん中に入れてほしいんだけど、うん、全部つながってるじゃん。このなんか、木のシルエットが、こっちだけじゃさ、今日燃やし切っちゃっていいですか、こっちの竹だけ。あと時間大丈夫ですか？時間はね、もう6時過ぎたので、この周りだけ綺麗に燃やしてほしい。そうです。じゃあもうこれで終わるか。もうじゃあ豆乳なしで終盤で。こういうのがつながってっちゃうからさ、こういうのは燃やしてほしい。こうやって今飛んだじゃん、はい、これが怖いんだよ、それはじゃあみんなでやりますか。周りののんびりで、はい、のんびりやってみましょう。ほっとしながら、ほっとしながら、あともう小1時間で終わりましょう。あ、じゃあ社長さんこの辺りお願いします。今6時ってことはスタートして1時間半、4時半ぐらいになったんで、今6時ちょうど6時10分ぐらいです。1時間半。よいしょ、口開きっぱなしだよこれ。あ、よいしょ、この辺見える、この辺潜ってっちゃうじゃん、火が。ここ一回足元開いたら本当にこうやるとしたら場所ここでもうここぐらいですね。わかりました。もうついちゃっても大丈夫ですか？もうついちゃってますけど大丈夫ですか？これは大丈夫。むしろ俺はこれの解説動画を作りたいぐらい。じゃあこれシェアします。ユージも上げて、俺も解説動画を別に。なんか YouTuber っぽいね。それぞれの師匠と弟子の視点で語る。結構そんなんばっかりじゃない。なんか時事ニュースについて